本当は行くつもりだったんだよね。そう伊豆に行くつもりだったんだけど、湘南に波があるので、ちょっと湘南の方で入りたいと思います。なんだよそれ。波はこんな感じです。セットが時々入って、腹胸近くなのかな。腹胸近くの波が時たま入ってきます。